今学校どう？別に普通。普通。夜になっても多くの人でにぎわう福岡市天神の警護公園。若者たちに声をかけているのは、筑紫女学園大学で児童福祉などについて研究する大西良准教授です。大西准教授は研究の傍ら、地域のソーシャルワーカーや医師らとともに、週末の天神地区で若者たちを見守る夜回り活動を続けてきました。メンバーの一人で小児科医の田中翔一郎さんは、若者たちの健康が脅かされている現状を目の当たりにしてきたといいます。実際オーバードーズでですね、入院するお子さんも近年多くなってまして、当院でもやっぱり慶応公園からですね帰ってきてというお子さんもおりました。やはり何かしら生きづらいとか心つまずきがあると思うんですけども、まずそれを相談できる大人がですね身近にいないということだと思います。大西准教授によると、警護公園に集まる若者たちに最近変化が見られるといいます。中学生、中には小学生の子さんもいたりして、かなりこう低年齢化しているような印象があります。メンタル不調を抱えている子が非常にこう多くなっているなというふうに思います。若者たちが安心して相談できる場所を作りたいと新たに企画したのが、町の保健室プロジェクトです。この日はメンバーが集まり、初めての会議が行われました。例えばもう妊娠で、もうあまりそんなに時間的猶予がないような子が相談来た時に、まあでもその子をどうするのか、いわゆる つなぎ止めれるのかというか、保健室をどのように運用していくのか、課題を整理するためデモンストレーションを行いました。何歳ぐらい？15、高校生ぐらい。やってきたのは高校1年生と中学3年生の3人組です。起床1時ってこれ昼の1時？夜中？夜中ですね。あ、夜中の1時、ずっともう起きてるの？友達？お父さんお母さんに相談したりとか？ニーズとしてはあるかなと、自分のことをこう伝えたいという思ってくれる子はいるかなというのは感じました。そして迎えた本番当日、警護交番の隣にある市の安全安心センターを保健室として運用します。すると早速中学生の3人組がやってきました。中1で親のコロナになって濃厚接触者になって、入学式行けなくて、1回休みしなくて市って別に行ったんですけど、その時に感情爆発しちゃって来たって感じです。そうなるよね。初日は3組のグループが保健室へ相談に訪れました。そのうちの1組は1ヶ月前のデモンストレーションで相談に訪れた高校生と中学生の3人です。なんかこの1ヶ月はどうでした？どんな感じの1ヶ月だったかなと思って。ハード終わった、喋ることがないから話しかけてくれるのがありがたい。大西さんたちは今後も毎月第2土曜日の夜にこの取り組みを続けていく予定です。何かこういつも来なくてもあそこに行ったらこういうふうなお話を聞いてくれる人がいるっていうのは、そんな思いだけでも持ってくれたら嬉しいなと思ってます。若者が安心して集まれる保健室を目指して、大西さんたちはこれからも心の声に耳を傾けます。